皆さんこんにちは、太郎です。本日は11月26日火曜日です。はい、ということでですね、ねえと声が出ますね。ありがとうございます。声をね、大きい声出していきたいですね、今日も。よいしょ。はい、もうね、勝ってますよ。はい、勝ってます。そう、盛りです。でね、まあ盛りということで、まあ高いよと思われるかもしれませんが、いや違うんですよ。これね、まあ続々と、地区によっては続々じゃないな、ポツポツじゃないな、まだ私の地域では一地区だけですが、はい、あぜ焼き、野焼きですね、野焼きの日程が入ってきました。まあなぜわかるかというと、私消防団に入ってますので、各地区のね、あぜ焼き情報というものはね、はい、管轄内でやりますと、はい、共有されるわけなんですけれども、まあ、そんな感じでね、あぜ焼き入ってきたんですよね、連絡が。ということでね、まあぜ焼くには、そうなんです、あぜの草が枯れてないといけない。あぜの草が枯れるには、そう、あぜの草が枯れるにはあぜの草を刈っておかなければいけないということでね、はい、草を刈らなければいけません。ただ、はい、もう手で勝てたら拉致が開かないのでね、スライドも出動というところなんですけれども、今日もね、キュウリ収穫を終えて、はい、今はね、父、母、祖母、妻が、選別作業してくれてるんですが、ちょっと私は田んぼに行ってきますというような感じですね。はい、そんな感じで作業しております。いやー、そしてね、昨日もね、大反響でしたね。ありがとうございました、昨日の動画。そう、みんな大好きね、迷彩柄のロータリーね、はい、大反響ということでね、もうコメントも多数いただいて、私の動画の中でね、はい、結構視聴回数もね、再生されるものとなりました。はい、ありがとうございます。でね、まあいろいろね、はい、ちょっとコメントね、読んだんですけど、まだ返せてませんが、まあね、いろいろコメントありましたのでね、まあ、はい、そこはね、今時間を見てお返しするか、動画内で口頭で言うか考えてるんですけれども、ね、はい、いろいろね、まあなんだろうな、まあ、私もね、昨日、まあなんだろうな、動画見ながら、あ、動画撮影しながらね、はい、まあいろいろ言ってたわけですけれども、やっぱりね、はい、まあいろいろと、まあみんなね、意見の相違はあるようでね、はい、それはもう重々承知しておりますので、はい、まあそんなもんかなと思いながらコメントも読んでましたが、まあ一見気になったコメントありまして、ね、これで視聴回数伸びたら毎週洗いますかというコメントがありました。コメントありがとうございました。ですね、まあ多分その質問者の方のね、質問してくれた方の意向にはね、まずなんだろうな、意向とは違うんでしょうけれども、そうですね、洗車というコンテンツが再生回数が結構伸びるのであれば、それはありだなと私もね、思っております。はい、なので前回伸びたので、また洗車もね、ありかなと。ただなんだろう、機械の管理的な部分でね、私本当、まあ、まあこういうとまたね、異論があると思いますが、私はこういう考えということでね、まあ、どうせ汚れる機械をしょっちゅう洗っても意味がないと思ってますので、あとそのためにね、何回も家に帰って洗うのもね、タイヤの無駄だと思っておりますので、まあ現にね、あの状態でもね、しっかりね、はい、幸運はできてましたのでね、まあ、ただ、更新制御が来る可能性がありますよという趣旨のコメントもいただきました。ありがとうございました。まあ、それはちょっとね、はい、思わないところですので、はい、思わないというのはそれは嫌なところですので、うん、そこはね、本当コメントありがとうございました。そこはね、注意していきたいなと。まあ、なので、ああいうね、積もった泥は取り除く、もう
はい、っていう感じかなと。ただなんだろうな、その、まあ、私よくね動画中言ってましたが、その本当、うん、はい、まあ、いいや、やめた、言ってます、やめたじゃないな、あの、まあそこまでね、はい、正直コメントをどういただこうとそこまでなんかな気持ちは変わりませんので、あのもしねそこ辺の私の心境の変化を期待されている方がいらっしゃったらごめんなさい。ただコンテンツとして優秀であれば、あの本当にそれはありだなと、そんな感じです。はい、やっぱりね、うん、そのぐらいかな。ただ一件ねありましたね、あの子供にお片付けしなさいよって言えなくなるよって。まあそうですね、私も全く家も片付けないのでね、そうなんですよね、ちょっとそこはね、はい、ありますね。とそこは痛いなと思いながらねコメントを読んでましたが、ありがとうございます。よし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 、まあでもね本当皆さんね、うん、私のね機械の心配をしてくださってね、本当ね、まあなんだろうな、優しい方が多いんだなとね思いましたね。別に私の機械が壊れてもね、皆さん大丈夫だろうに心配してくださっている方は多いのかなと、そういうね温かい印象を受けました。よいしょ、ということでね、はい、気持ちを新たにね、またこの草刈りも頑張っていこうかなと。まあでもね、まあそうは言ってもね、また長い旅が始まるんですよね、ロータリーもね。途中な、ちょっと、はい、ゲームで言えばセーブポイントがちょっとたまたま近くにあったのでちょっと寄っとこうみたいな感じだったんですよね。まあいいや、ここはねもう私がいくら主張してもね、はい、ちょっとどうしようもないのでこの辺にしておこう。どうですか皆さん、野焼きの日程は決まってきましたか？あぜ焼き、野焼きなんていうか分かりませんけれども、ダメな地域もあるんですね、やっちゃね。あ、もちろんね、我々の地域はもうあの消防とかに、役場かな、消防かな、まあ、届け出して、どの地区もですね、どの水利組合もというべきか実施するような、そんな感じですね。なので、はい、そういう感じなので必ず消防団としてはね、はい、もう出ると、そこのね、もしもの対応、もしもがあったらいけないのでね。あとあれですね、ため池、消防団がする一番重要なのがやっぱため池なんですよね。もちろんね、その水利組合が管轄する、ね、範囲って広いじゃないですか。なので消防団だけじゃ足らないので、もう農家の方がね、あの私の住んでる地域では、まあ、同墳部隊がいて、もう危ないところはね同墳で水を打ちながらね、はい、あのそれぞれがやるというような形なんですけれども、やっぱ主な作業としてため池周りの山、やっぱりため池って山にありますので、ため池ののり面を燃やすときにね、山に炎症しないように、はい、山に水をかける役割、それとあとは最後の見回りですね、火事になってないか、あとはくすぶってる日、そういったのを確認したり、あとはね、あのポイ捨てのゴミとか、まあいろんなあの消しづらいものに引火した時の消火対応ですね、そういうものであったりね、そういうのをしますね。ということでちょっと田んぼ移動します。はい、ということで移動してまいりました。はい、そんな感じでね、消防団ね対応する、まあそういう行事なんですけれども、まあただ消防団として出るので自分家の田んぼをね、なかなか、まあ、他の方がね結構その水利組合の方がみんなで燃やしてくださるので、まあ、そこはすごい助かるんですけどね、まあ、なかなかでも自分家の田んぼに同行するというのができないので、わっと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 、やばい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 、マスカッタ
言いたいところではありますよね、そこが。あとは違う生理組合同士のね、まあ稲刈り日程が被るだとか、稲刈りじゃない、その野焼きの日程が被るだとか、まあいろんなそういうねありますのでね、まあ、そこ辺も考えると。いろいろ難しい面もあるんですけれども、でもしっかり焼かないとね、あぜ焼きができないのでね、あぜ焼きじゃない、あぜ塗りがね、これがねまた辛いところでね、あぜ塗り、去年もね草ぼうぼうのところ塗ってみたらやっぱりダメでしたが、なると燃やしやすいようにやっぱり張っておく、やっぱあったかいからでしょうね。これ寒かったら枯れるんでしょうけどね、まあ、結構ねそのまま燃やせちゃうところもあるんですよ、まあ、正直枯らなくても。ただこういうね、ほら今青い草が伸びてるでしょ、もうこうなるとやっぱりね、こんなの絶対燃えないので、もうあと1ヶ月、2ヶ月か、1月末からだから2ヶ月で枯れるかな。このカヤたちは本当、カヤ？ヒエ？これはヒエかな。本当生命力強いというかね。そういう植物なんで、ちょっと厳しいのかな。まあ、それを思うとね、もう、はい、モアで買っておく。これが無難かな。いうとこですね。まあ、ただモアなのでもう端っこまではいけないんですけどね、どうしても今みたいに。よいしょ、ちょっとここは難しいな。竹がだいぶせり出してきてるんですけど、ここもねやっとかないとね、
材としてすごくいい気がするんだけどな。まあ、昔は竹ってすごく利用されてたイメージですが、最近はね、昔でいうプラスチックが竹だなのかな。竹こそなんか有効活用考えればすごく有用なんじゃないかなって思っちゃいますが、小回りが利かない。eBay とか Amazon とかで海外に向けて何か輸出してらっしゃる方、やってみたいんだよな。海外だったらね、なんか日本のものって重宝してくれる人は重宝してくれるそうじゃないですか。おー、ジャパニーズみたいなね、ないのかな。ちょっと竹邪魔だよ。海外セドリ興味があるんですよね。セドリっていうか別に物品販売というかね、なんか販売、個人貿易っていうのかな。食い物とかはね、多分なんかいろんな難しい許可がいるんでしょうから、しないとしても、諦めて何回もね、はい、バック
食したりなんたりかんたりしてると時間食いますので、で目標は一地区一地区、まあ狭い田んぼが少ない地区については一地区、多い地区についてはもう、まあ、本当極端なのでうちの場合は少ない地区は本当ね、まあ私が今いる地区もそうですが、ここは少ない地区でね、1町はないかな、まあ、ちょこっとしかありませんが、地区によっては10町ぐらいあるので、もう極端なんですよね。もうほとんど私の家の田んぼはその地区に集中しているような感じなんですけれども、
修理もならないし、今年はならないね。キュウリの修理は少ないんですよ。どれだけ少ないかというと、もうほんと例年の半分ぐらい、ほんとトラックの出番がない。あの我が家ね、主にキュウリ出荷で使っている、軽トラじゃないトラックがあるんですけれども、普通のトラックですね、あの10尺ぐらいのトラック、出番がないんですよマジで。今日は雨降ってるのでね、それで行かないと箱が濡れちゃうから、ボロ付きの軽トラで行ってもいいんですけど、祖父じゃない父の軽トラなんでね、必要なさそうな気がしちゃいますよね。
確かに草刈り機の刈り跡だと、まあ、刈り払い機ね、残差が細長くね、細長くというかそのまま残っちゃうので、結局あぜ塗り機にあれが絡まっちゃうのでね、厄介なんですけれども、多分モアの刈り跡だったらあぜ塗りはできるのかな。できますよね、きっとね。土の一部としてこのクズを練り込むだけなのかなと思いますが、枯れたいんですけれども、まあ、人間よりは速いスピードで枯れるのでね、スライドモア、まあ、これをね対応していこうかなと思ってます。まあ作物が終わってないからこそできる方法でもありますけどね、うん、まあ楽できるところはしっかり楽して効率的にね、楽はしてるけど間に合ってないのでね、そもそもが、はい、楽なのかどうなのかよく分かりませんが、
まあ、便利な機械をしっかり使ってしっかり進めていこうと思っております。ということで本日もご視聴ありがとうございました。本日の動画良かったよと思った方も、うーんと思った方もですね、いずれにせよコメントと高評価とチャンネル登録をぜひよろしくお願いします。それではありがとうございました。失礼いたします。